どうした？ちょっと大事な話あんね。ここ座って。なになに？オープニングから重い話。まだ誰にも言ってないねんけどな。実は私、ハガキ買うお金ないんや。ちゃうの？ちゃうねん。実は私な、近々転校するねん。転校？まだ誰にも言ってないから。どこ行っちゃうの？私の親裁判官やねん。そうなんや。で、新しい地方裁判所に異動が決まってん。次はまた東京や。おかみの命令には逆らえへんからな。まあな、おかみの命令には逆らえへんわな。そうやね。でもせっかく仲良くなれたのに寂しいな。でも NBT 大賞まではホテル暮らししてでも絶対大会出たいね。みんなのテンション下げたくないし、だからちょっと黙っといてほしいね。わかった。あとさ、東京に転校するまでの間、このお笑い部でもっとくだらんことやっときたいね。もっといっぱい笑える思い出作っときたいねんな。よし、わかった。私に任せとき。部長には一切期待せへんで。